はい、匠ソフトです。父、読後感をしてまいります。2019年11月号特集、語らざれば憂いなきに似たり。今回の箇所は私の座右の銘、というところで、天衣無縫、日本将棋連盟会長の佐藤康光さん、はい、の寄稿になります。この寄稿からは、父のね、前月号も確か将棋の話が出てました。今月もまだ将棋の話がね出ています。やっぱり将棋の方、将棋を指す方ってのは勝負師ですからね。その一手一手にこう本当にこう命をかけてって言ってもいいぐらいのこう知恵と力を秘めてこう打っていくわけじゃないですか。本当にね、戦いですよね。その中に生きてきた方ですね。で、私この方からすごい感じたのはですね、本当に一心不乱にね、もう一つのこと、将棋という一つのことにもうとことん集中して将棋を叩き込んできた。もうね、厳しいとか辛いとか、もうそういう言葉を通り越してるんですよね。で、徹底的に自分を磨くこと、もう磨いて磨いて磨き上げること、もうそこだけに心を尽くしてきた。でもこのそこだけに心を尽くすっていうことが何よりも大事な将来への備えだったというふうにすごく感じます。いかがでしょうね。私たちって何か備えをするときって、別のことを備えたり しちゃったりしませんか。私も例えば、もしこの職業がダメになったら食べていかなきゃならないから何か別のことを備えようね。ユーキャンでちょっと英会話勉強してみようとか、ちょっと書道の勉強してみようとかね、ペン字やってみようとかね。いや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 、そうじゃないんだよってことです。私が磨くべきところは、あなたコンピューターやってるんだったらコンピューターの世界であなたは磨き上げなきゃならないものがあるでしょう、今やってる中で磨き上げなきゃならないものがあるでしょうっていうことを言われたなっていうことをすごく感じます。本当に私もね、弱いものです。毎日の毎日の作業の中で、磨かなきゃならないことってたくさんあるのに、その時の作業だけで、もういいや、疲れちゃった、もういいや、もう やめようってなっちゃうものです。だから本当に一つごとに対して、徹底的に集中して一心不乱にやる、取り組むってこと、そのことが大事であるっていうことですね。今日はそんなことを学ばされました。はい、そんなことで今日はここまでにしたいと思います。それではまた。